見てたの？僕も見ました。はい、はい、なんなら、道具いっぱい買いに行っちゃいました。僕はね、ありがとうございます。はい、一応、手に後ろに入れて。写真ライブになってましたよ。ここまで、仕立ての人がやってはりましたね。綺麗な作業で、これで立って終わります。はい、このサイズやったら、1分以内にやらんと、僕らはしばかし。抜きをして、胡椒代はちょっと僕は後でやるんで、これマダイですね。マダイも、用意したんで、これをあゆちぃさんにぜひやってもらいたいと思います。はい、頑張ります。まずヒレ取りましょうか。はい、これちょっと洲本式さんの洲本式っていうんですか、何というんですかね。洲本式のバンチバサミ。おお。ハピソンガールなんで。そう、ハピソン。あ、これもハピソン。これあのゆずあんさんの。お着物お借りしました。これで、ね、あの愛知のスタッフということになりますので楽しみですね。そうです、ヒレちょっと触るときはないんで、はい、めっちゃ切れ味いいんじゃないですか。愛知のやりやすさみんなの撮影が本気になっていくありがとうございます。ヒレ全部取っちゃいましょうか。はい、硬いもんね。硬いですね。そこおじちゃんがしてあげようか。硬っ。そこおじちゃんがしてあげようか。ちょっとこれ持ってこれ。ああ、おお、できた、できた。おじちゃんがしてあげる。おお。あ、ストーン。ここで叩くね。なるほど。さすが、さすが、これ、あとで船用意とこうか、もったいないですよ。あの、もう家で使ってプレゼントしますみたいな。めっちゃ嬉しいと思って。ましたね、しかも、ネイミングですよ。すごいな、これ僕ももらったんでさ、うまやん、おそろです。パパチ、ちょっと取らせてください、取らせてください、名前のところ。これすごい。じゃあ、もう早速それおそろいとこ、名前そろえて、今取れかってる。大丈夫。ウエット。お待たせしました。愛知のウエットですやん。どうぞ。ありがとうございます。自分で撮らせるスタイル。セルフサービス。はい、セルフサービス。めちゃめちゃ。前かけしてる。動画用に。自分のもんね。